皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのトシです。2022年中学2年生の英語6月テストの復習の1回目です。問題は日本文を表す英文になるように括弧に単語を入れましょう。穴埋め問題ですよね。この穴埋め問題を解くときですね、日本文と並んでいる英語比べて英文の中に日本語のどの部分が足りないのか、これを考えて解くといいと思っています。括弧1、あなたは次の日曜日に何か予定がありますか。英語は Do you have any 括弧 for next Sunday、ね、Do you have any 括弧 for next Sunday、 こうなっていますね。 Do you have で、あなたはありますかという部分ですね。any 括弧、これは何があるか分かりませんよね。で for next Sunday、ね、for next Sunday、 次の日曜日にとあるので、日本語と比べたときどこが抜けていたかというと、何か予定という部分がこの英語の抜けている部分、こうなります。で any がありますから、じゃあ何かという部分は any と考えれば、ここにあるのは予定という単語です。予定は plan ですよね、 plan。 でも any というこれ some が変化したね、 some というのは疑問文や否定文では any に変化しましたね。これ複数を表している単語なので、この予定も複数、ね、plan に s をつけた形で括弧に入ります。ですから Do you have any plans for next Sunday? Do you have any plans for next Sunday? このように、なるわけです。括弧2番、テレビが故障しています。ね、テレビが故障しています。英語は The TV doesn't 何とか、これはね、熟語として Don't work, doesn't work で故障しているという意味になる。これを覚えちゃってください。ね、Doesn't work、 働かないっていう、つまりテレビが働かないってことはテレビが故障しているって意味になると、こう思えばいいんですね。ですから The TV doesn't work、 Don't work, doesn't work で故障しているという意味、ね、そういう意味なのね。 The TV doesn't work、 work が括弧に入るわけです。括弧3番、日本にはたくさんの種類の麺類があります、ね、日本にはたくさんの種類の麺類があります。英語の方は We have many 括弧 of noodles in Japan、 こうなっていますね。 We have many、私たちはたくさん持っています、括弧があって of noodles 麺類ですね、 in Japan 日本でと。何が述べていました、たくさんの種類の種類という部分が英語の中にはありませんよね。種類という単語 kind です、 kind。 でも括弧の前に many、 たくさんという単語がついているので、この kind も s をつけて複数形にします。ですから We have many kinds of noodles in JapanWe have many kinds of noodles in Japan。 この kinds が入るわけですね。さあ4番です、その駅はここから遠いです。その駅はここから遠いです。英語は The station is from here、ね、The station is from here。 英語は The station、 その駅はで is があって from here、ここからとあるので、日本語の部分で、ね、抜けている、これは遠いという単語が抜けているって分かりますよね。ですから遠いという単語 far、ね、これが入るわけですね。 The station is far from here、 The station is far from here。 これで英文が完成しました。この動画ではこの一番最後の部分、ここで
同じ問題、これを表示しています。ですから皆さんはこの動画を見終わった後、その最終画面を見てもう一度問題自分で解いてみてください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。